を設けています。お年寄りやお体の不自由なお客様、乳幼児をお連れのお客様など、この席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら、席をお譲りくださいますよう、ご協力をお願いいたします。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。
間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。発車しますのにご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は育児です。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく育児です。お忘れ物のないようにご用意ください。到着の際、列車が左右に揺れる場合があります。お立ちのお客様は足元にご注意ください。すべての車両のドアが開きます。ドア横の開けるのボタンを押してドアを開けてお降りください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。発車しますのにご注意ください。
意ください。すべての車両のドアが開きます。ドア横の開けるのボタンを押してドアを開けてお降りください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。富山駅発車します。ドア閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は魚津です。お客様にお願いいたします。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。お手回り品をお確かめください。持ち主のわからない不審な荷物がございましたら運転士までお知らせください。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。
線座席を設けています。お年寄りやお体の不自由なお客様、乳幼児をお連れのお客様など、この席を引き渡されるお客様がいらっしゃいましたら、席をお譲りくださいますよう、ご協力をお願いいたします。この列車のお手洗いは1号車にあります。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく東滑川、東滑川です。ご用意ください。列車が降りる時間帯があります。お立ちのお客様は足元にご注意ください。すべての車両のドアでございます。ドア横の開けるのボタンを押して、ドアを開けてお降りください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。
の車両のドアが開きます。ドア横の開けるのボタンを押してドアを開けてお降りください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。発車します側にご注意ください。ありがとうございます。次は水橋です。お客様にお願いいたします。車内で痴漢などの犯罪行為に遭われたり目撃した時や重病のお客様がいらっしゃる時は速やかに運転士にお知らせください。また緊急を要する場合は車内非常ボタンを押してください。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。1220円になります。
ホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。発車します。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は東富山です。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく東富山です。お忘れ物のないようにご用意ください。到着の際、列車が左右に揺れる場合があります。お立ちのお客様は足元にご注意ください。すべての車両のドアが開きます。ドア横の開けるのボタンを押してドアを開けてお降りください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。
発車します。ドアにご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は終点富山です。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。こちらの場所に何色なの？茶色のあるとこの茶色かっていう。これだこれだ。もうちょっとゴルフ場のとこ。ゴルフ場のさあれの場所。ちょっとあれやね。あれだから。めっちゃでかい。小学校でかいな。小学校。合成や。小学校。茶色だらけ。わからん。わかった。多分あれでしょだってさ、本当にさ、静止画で見てここで準備させたらお前それ違うって言われる。10万8000円くらい。10万8000円。それまた歌みたい198円。
じゃあ安いやつね。すべての車両のドアが開きます。 98円。ドアやこのちょっとそれ俺見たいそれ俺見たい動画上げられてた運賃を改札口でお渡しください。人気者なんていうかああいう今日も愛の風富山鉄道をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく富山駅ここのこのバッテリーをね列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。俺それやる気遅刻しただけで感じたらそう俺嫌で。こんなのこれ全部読むんや。これそうじゃない？あれも読むんじゃない読み書き。いや普通に読む時あるんじゃないない書くだけなの嘘読むと思うはい、だから毎日遅刻したらありますからあっちの